ああ、ただいま。ごめん。収まんなかった。うん。ちょっとこんな調子だからさ、昨日の夜母さんに電話しておいて、今日の件はキャンセルだってことにしといた。いや、君にも気使わせるしさ。ごめんね。もしかして、勝手に断ったの怒ってる？平気？よかった。うん。だから、夜はちょっと、二人でゆっくり過ごそう。うん。俺もそうしたかったし。なんで帰ってきて早々三人で飯食わなきゃいけないんだ、とか。別にわざとじゃないから。うん。でもこんな調子でさ、お店行ってさ、ちょっといいとこのレストラン行くのもちょっと、周りにも悪いじゃん。だから、ま、今回はいいかなと。うん。帰ってね、あったかいもん食べたいかな。あったかいもん食べて、ゆっくりお風呂に浸かって、でね、のんびり寝たい。そう、のんびり寝たい。あ、頼まれてたお土産も買ってきたよ。そう、それでさ、結構いろんな味あって、どれがいいかさ、迷っちゃってさ。うん。全部買ってきた。うん。そうだね。まあ、だから、ちょっとゆっくり、これもさ、食べよう。うん。ちょっとだけね、ちょっと疲れたかも。しょうがないよね。うん。で、今週はね、えーっと、ちょっと休みかな。出張出てて、そう、休み返上していった分が、来週の月火とかで休みかな。だから今週末はちょっとのんびりできるかなと思ってる。あ、日曜日の予定も、え、いや、でも、そっか。うん、なんかごめんね。でも、いいの本当に。わかった。君がそう言うならば。うん、泊まってく今日。わかった。それでそんな荷物多いんだ。あー、なるほど。あ、あれでしょ。お土産持って帰る用の荷物でしょ。バレバレ。まあでもね、それはね、正解。結構たくさんある。うん。ご飯、適当でいっか。なんか買って帰る。うん。作るのも大変だろうし。パッて食べて、ゆっくりできた方がいいよね。なんか、頼んでもいいな。そうする？好きなもん食べれるし、いろんな種類あるし。荷物になるよりいいよね。じゃあそうしよっか。家帰って、ちょっとのんびりしながら、ご飯頼んで、ゆっくりしよう。うん。君も一週間お疲れ様。大変だったね。いや、でも本当に助かった。朝起こしてもらったりとかさ。やっぱ、夜寝る前に声が聞けんのいいなと思ってる。うん。ありがとう。よし、じゃあ、気合入れて帰りますか。
やあ姫、今日の動画も楽しんでもらえたかな？君に会えるの本当に嬉しいんだ。次また俺に会えるまで俺のことをたくさん考えててね。浮気なんてしたら許さないからね。それじゃあまた会おうね。